ルフィコの喧嘩は絶対買うなに対するみんなの反応を見ていくぜ。これってどういう意味だったの？背景白いのがなんか珍しい。小学生に喧嘩売られて大人が本気になってはいけない。しつけるのは大人の仕事だろ。後日ちゃんと39歳がしつけただろ。シャン俺は何されても平気だけど友達に手を出すのは許さん。ルフィコの喧嘩は絶対買うな。ゾロボコボコにされる。ただ酒をかけられるのとボコられるのは違うくないか？波がいなければまあ良いんじゃねえかなって思う場面。周りは自分らに敵対的なならず者ばかり。ルフィにまだ知性が残っていた頃。そっちの方がなんかかっこいいから抵抗するな。ぶっちゃけ痩せ我慢だと思う。この会話無視してそのまま進むとかならいいんだけど、ボッコボコに殴られてる時点でちょっと違うわな。しかも仲間のゾロも。乗るなエース。ヘラヘラと笑い飛ばしてスルーなら大物っぽいけど、これはなんか違うんじゃね？ってなった。ゾロは友達じゃねえ。だから我慢しろゾロ。ベラミーをワンパン KO する前振りだから細かいことは気にするな。あの場で殴って黙らせるのは違うとは思うが、黙ってボコられる理由はよくわからん。舐められた結果船までぶっ壊されてなかったっけ？やばいやついるから直感で警戒してたんじゃない？ゾロは俺の相棒だし俺と同じ格だからこんな格した相手に手を出すなってだけだろ。ゾロはそれを組んでくれた。それじゃルフィの意思を汲み取れなかった波が仲間じゃないみたいじゃないですか。買わなくていいから逃げろよ。一回ならいいかもしれないけど同じこと何回もあったとして何回も同じようにやられるだけって絶対しないよね。シャンクスの真似したかったとしてもゾロがボコボコにされてるの黙ってる時点でおかしいし、殴る価値もないみたいなニュアンスは伝わるけど、じゃあなんで黙って殴られてたの部分はやっぱりわからない。バカにされまくってるだけなら喧嘩買わずに行くのはわかるが手まで出されてるからな。あの時点じゃクリケットたちと縁がなかったから。価値観の違う相手を喧嘩で勝って分からせても無意味だし虚しい。って話じゃないかと。同情しか残らない喧嘩って言葉に合わなくねその解釈。喧嘩して勝っても夢はあるのは素晴らしいなんて分からせられるわけでもないし。そんな相手をボコボコにしてもかわいそうという感情しか湧かないって意味じゃないのか。そらじまないってバカにされて悔しい。ただ仲間が殴られただけだ。怒るほどのことじゃないだろ。でも今はどうせ吐きで威嚇して気絶させちゃうんだろうな。ゾロは友達じゃないから。でもこれナイフとか出されてたら抵抗したんでしょってなる。ゾロは船長命令だから仕方ないだろ。吐きがあればノーダメだったのに。そういえばルフィはゴムだからあんまり痛くないんだもんな。まあルフィとゾロがここで暴れたら波が捕まる可能性が高いとかでいいと思う。ゾロはベラミーに舐められたままだよね。このシーンはボコるんじゃなくて喧嘩は買わずに無視して立ち去るって内容で怒った気がする。で波があそこまで言われてなんで無視するのよって言わせる程度で。海賊のくせに夢を見ない情けないベラミーたちを力でぶちのめしたら自分たちも海賊を名乗れなくなる。海賊なら夢を見て手に入れるべきだから。その理屈からするとその後のワンパンもやらずにそのままにしなきゃならなかったが。別に殴られる必要なくない？その後一撃でぶっ飛ばすときにスカッとするだろ。ぶっ飛ばす予定もともとルフィたちにはなかったのに。物語の都合じゃん。そりゃルフィにはないけど織田にはあるだろ。これがルフィ信者になるんだからもはや洗脳の域。ビビってやり返せねえ。ってベラミーを生きらせるのにも必要だったよ。ベラミーが空島行って帰ってくるまでの短編読みたい。ドフラミンゴにボコられただけじゃ。仲間失いながら行くルートで行っただろうからそれの詳細とかみたいな。空島民との交流とか。自分から手を出さなければ避けたり防いだりするぐらいはよくね。ルフィは撃たれても平気だがゾロは心臓撃たれたら死ぬんですよ。賞金首なんですよ。この世界の銃の威力はよくわからん。もうピストルじゃなぁ。けどおでんって銃で死んだよな。もうすでに瀕死だったし。このシーンの話題になるたびに俺の語彙力じゃ説明できねえ。ってなる。致命傷になりそうなことされても抵抗しなかったのかどうなんだい？ルフィが自分で無抵抗になるなら一撃でボキ折る場面も含めてまあ良いけどゾロは殴られる必要なかったな。鉄頭鉄尾無視するならまだしも、正直あそこまで殴られてる時点で相手のドローに立ってるようなものなのでは。ゾロへ、俺も。ゾロが同情しか残らない喧嘩は辛いだけだってつまり、普通に戦ったら瞬殺してるって言ってるようなもん。なんで瞬殺したら同情が残るんだ？子供がじゃれてきて半殺しにしたらかわいそうって思うのと一緒じゃない？ゾロ本人が言ってるけど敵かどうかが境目じゃないの？子供がじゃれてきて血だらけ。
あの時のベラミーたちって夢を嘲笑うような半端な連中だったし、敵対して戦闘になるのとはまた違うと思う。普段すぐ手が出るからなルフィ、暴力は良くない。だからさっさと立ち去れよ。喧嘩を買わなかったのは雑魚相手に本気になれなかった、ボコられたのは天界の都合。今ならちょっと人睨みするだけで全員気絶よ。夢みたいな冒険を諦めてほどほどで満足してる負け犬をぶちのめしても哀れなだけだし、そんな奴らに殴られてもハイハイ強いでしゅねーとしか思わないってことだとは思う。でもわざわざサンドバッグになる必要はないよな。舐められすぎてクリケットにも迷惑かける結果になったし。けど2年もベラミーは好きよ。あいつ今職人かなんかやってるよな。波にまでガイガを呼んでたらどうしてたかだよな。ゾロが耐えてるんだから波も耐えろ。そもそも波でルフィやゾロには攻撃して波には攻撃しなかったのか。まあ夢を笑った奴をボコって黙らせても虚しいだけだしな。その流れでボコボコにされて床に倒れてるのはもっと虚しいような。シャンクスの真似したかったけどあれ？なんか違うなってなってると思う。直前に黒ひげと味の好みで喧嘩仕掛けてたのは勝ってもいい喧嘩です。最初はよしお前覚悟できてんだなって反撃しようとしたけど、海賊に夢なんていらねえっていうの聞いた途端にすん。って冷めてたのを見ればわかるだろ。ちょっと絡まれた程度のダメージは歩いてたら回復するから無視したんでしょ。シャンクスも二日酔いとかで気分悪けりゃ殴るよ。今思うとゾロ巻き込むのはちょっとおかしい。やっぱり説明してくれるモブ必要なんじゃ。モブがどういう説明台詞言うのか興味あるわ。通過黒ひげがほぼ説明してくれてんだけどな。ベラミーワンパンまでの流れを想定していたとしてもちょっと話数離れてるよね。相手が波に手を出さない紳士だから成立しただけだよな。ベラミーはなんか役立つ行為メインの海賊で冒険とかにはあんま興味なさそうだったな。こういう女にはわからんだろうみたいなのちょいちょいあるよなワンピ。そして男にもよくわからん。殴られる必要はないってのはそりゃそうだろうけど男の意地ってやつだろ。それがわからんやつはナミさんと同じリアクションをする。殴り返さないのはわかるというかそこに疑問を持ってるやつはあまりいなかったが、そのままボコられた理由を誰も説明できてなかった。でもこれで一番キレ散らかしてるのがナミってのはなんか好き。やつあたりはあれだけど、ギャラリーロロログポースはちゃんと空を向いてるのよ。ナミぼ、これは胃のログポースも空を向いたわ。短歌キルも悔しくて涙目の波も可愛い。これは最初に波に、この街では絶対揉め事は起こさないと約束してるからこそええな。いざルフィが喧嘩しないことに逆に波が切れるのも身勝手でええ。理解して黙って船長に付き合うゾロもええやな。争いは同じレベルの奴らでしか起こらないから。喧嘩勝ったらそのレベルに落ちてしまうんや。ルフィはともかくゾロまで巻き込まれてボコボコにされるのはちょっとな。結局スカットジャパンやしええやん。ベラミーたちみたいな幻想に喧嘩も売れないひよっこたち相手に反撃したら、ルフィたちも所詮暴力で解決しようとする同レベルのひよっこ海賊になっちゃうからな。かといって逃げ出すのはカッコ悪いし、ベラミーに気が済むまで殴らせるのが一番カッコつく。まあゾロはええとしても波までやられてたらさすがにルフィもブチギレたと思うが。